プラスチック関連機械、そういったものに関しての海外見本市ですね。今回ご紹介するのはこちら、エキスポプラスとモントリオールというこういうイベントなんですね。これですね、ここにモントリオールって名前がついているだけですね、お分かりだと思うんですけども、このイベントはカナダのモントリオールで開催されます。会期は11月を予定しております。このエキスポプラスとモントリオールのウェブサイトと視察ツアーはこの動画の説明欄にリンクを貼っております。プラスチック関連のですね、技術職の方や研究職の方はぜひ一度ウェブサイトをチェックしていただいて、そして綺麗な街ですよね、モントリオール。そちらにご視察に行かれる際はご旅行手配から入場券まで私ども春風旅行者にお任せください。